んこんにちは、石木まうです。私はもう20年も誘導瞑想をお教えしています。この番組では皆さんに感情をコントロールする誘導瞑想の仕方を教えしようと思います。皆さんはただこれを聞いて眠るだけ、それだけで十分です。では今日のテーマはこれです。今日の誘導瞑想のテーマは長続きしない自分をやめるです。あなたは何か自慢できるほど長く続けているものがありますか？子供の頃からピアノをやりたいとかバレエをやりたいとか言って始めたのはいいけれど、すぐにやめたいと言い出して親に迷惑をかけたりしませんでしたか？その時は親が続けさせてくれなかったと文句を言っていたかもしれませんが、大人になって結局同じことをしている自分を見ると、それは全く言い訳だったと分かりますよね。つまりあなたは何かを長続きさせるほどの力をいつも出していないんです。ですから原動力がなくて、そのうちにゼンマイの切れたおもちゃのように止まってしまうわけです。これはもともと怠慢な性格なので忍耐がないと言ってしまえばそれまでですが、まだまだ生きるのが面倒くさくて自分のために力を出せていないんです。それで人が言うからやってみようかとか、面白そうだからやってみようかという軽い気持ちでやってしまうので、ゼンマイが切れてしまうんです。ではどうしたらいいでしょうか？この人たちは自分が本当に興味のあることを見つけられたら自分だって続けられると思っているんですが、これは間違いです。車をイメージしましょう。ガソリンがほとんど入っていない車は近所をぐるぐるとすることしかできず、そのうちどこに行くのも飽きてしまいます。でもガソリン満タンの車には本当の目的地が与えられ、どこまでも旅ができます。つまり人生に対して全力で取り組む意欲があれば、それだけ素晴らしいものに出会えるということです。ということで、一見遠回りのようですが、まずは日頃から仕事に全力を出す癖をつけましょう。怠慢をやめるということです。そして忍耐をつけるんです。それが近道ですよ。ではいつものように目を閉じて、自分が6歳の子供だと思ってください。そこへ大人の自分がやってきて、あなたに話しかけます。では聞いていてくださいね。あなたは本当に長続きしないよね。あれに手を出したかと思ったら、今度はこれに手を出している。そして結局どれも長続きしない。そのためにいろいろお金を使ってきたね。大人の自分はそれで困っているんだよ。結局何一つ長続きしなくて自分のものになっていない。お金と時間をかけたのに何も積み上がっていないんだ。それなのに年齢だけは高くなってしまった。この年になって何も自慢できるものがないんだよ。あなたは興味があるものに手を出していると思っているけど、本当はそうじゃないよね。他の人がうまくやっているみたいだからとか、他の人が楽しそうだからとか、そういう理由であって、本当にそのことに純粋な興味があるわけじゃないよね。結局人のことばかり気にして、これなら人に勝てる、これなら人に自慢できるという基準なんだよね。それに気づきなさい。それはあなたに忍耐がないからだよね。そしてそれはあなたを動かすためのエネルギーが足りないからだよ。普段からぐうたらでめんどくさがり、本当は何もしたくない、そんな自分がいるから、あなたは純粋な興味だけでは自分を動かすことができないんだよ。だから人がいいというものをやれば最短距離で何かを得られると思ってる。だから長続きしなくて何も残らないんだよ。困ったね。あなたはまだ知らないんだよ。面白いから全力を出すんじゃなくて、全力を出すから
何もかも面白くなるんだよ。だからまずは全力で生きることを選びなさい。人生は面白いと信じて、まずは全力を出すことを学びなさい。仕事でも家事でもいいから、まずは全力でやってごらん。そんなものには全力を出す価値がないって言っているから、いつまでも全力を出す能力がないんだよ。素晴らしい人生は全力を出すことで得られるんだよ。それが分かってきたら、これから始めることも全力でやると先に決めなさい。全力でやると決めたら、本当に純粋な興味を持てるものが見つかるよ。そして純粋な興味だけでずっと長く続けることができるんだよ。人生は面白いんだよ。だから全力を出す価値があるんだ。全力を出したものだけが見える景色があるんだよ。それがあなたを夢中にさせる面白いものなんだよ。楽しみだね。それが欲しいんだよね。だからすぐに全力を出そうね。今やっていることから全力を出しなさい。できるよ。大人の自分はあなたを応援しているからね。